スでシューマンの検定という曲を歌います。この曲は、シューマンが妻のクララと結婚する前日に、ミルテの花という歌曲集をクララにプレゼントしたんですけれども、そのシューマンの愛がいっぱい詰まった曲です。内容が、あなたは僕の魂だ、あなたは僕の心で、あなたは僕の世界で、そして僕の苦しみであるけれども、僕の天国でもあるという、愛の歌です。ではシューマンの検定見てください。